皆さんこんにちは。美人レシピの時間です。先生、今日もよろしくお願いします。お願いします。今回の料理は何ですか？そばサラダを作ります。材料はご覧のものをご用意ください。今回は手間いらずとろろ芋と信州さらしな生ざるそばを使います。では早速作っていきましょう。トマトを 1.5 センチの角切りにします。ブロッコリースプラウトの根を切り落とします。ドレッシングの調味料をボウルに合わせておきます。ミレーのワンポイント。ごまドレッシングにすることで風味よく食べられますよ。鍋にお湯を沸かしてそばを加えて3分茹でます。茹で上がったらザルにあけ、水にさらして水気を切ります。ドレッシングにそばと野菜を加えて混ぜ合わせて器に盛ります。そばサラダ出来上がりました。